その本を書いた人は元の本をもらって見て忠実に写そうとしていたんだろうなっていうのがなんとなくここから、感じられます。で、まだ一例なんですよね、みんなと一緒にやってるのは。だから感じられますんですまだ。でこれが何例も積み重なっていくとやっぱりどうだったんだねっていうふうになるんですけど、それはこれからみんながやってってくれる部分にどういうふうに書いてあるかによって変わっていきます。はい、じゃあこの先ね、見さして最後ですよね、一丁表の、玉は目の9というですね、なと気候幽霊は目しにつかはし、そこまでが一丁の表です。それから、一丁の裏に行きます。さる、に追いかが、かかなんですが踊りです。まりて室の音に、次の行も任せすと申すという字が漢字です。たれはいかか、これも同時です。はせん、一番下に丸出して次の行、いとしのひてものせんとの、その次はきゅうという字、たまいて、それからおんというのが一番下に、ある字です。おん、次の行、共にむつましき、漢字で四五人というふうに書いてあります。これは、よたり、二人と読んだのか、四五人と読んだのかはちょっとわからないわけですね。